私は代々竹工芸をこう営む家に生まれました。私のひいおじいさん、初代田辺竹雲斎が竹を始めたのは今からだいたい120年ぐらい前です。始めたのは今からだいたい7年か8年ぐらい前なんですけども、どうやったらこう竹の素晴らしさとか、こう自分が作っている文化っていうものをこう多くの人に知ってもらえるのかなと思った時に、やっぱり大きなものをこう作ってみたいという思いになりました。竹の美しさとか、その竹をのそういう人が手を加えることによってこう美しさを保っていくとか、そういうこともこういろんな人に知ってもらいたいと。それでこう、まあ、家の跡を継ぐ中でこう自然素材と向き合って、自然と一緒にこう物を作る中で、せっかく自然と作ってるんだから、こうゴミが出ないとか、まあ、ゴミが出たとしても土に変えるとか、それをまあ再利用していくことで、まあ、こう自然との輪廻といいますか、自然と共存しているっていうことをまあ表現できるんじゃないか。そういう意味でインスタレーションが終わるとですね、必ず片付けに行って、自分たちできれいにほどいて掃除をして、それからその竹はまた再利用して、違う場所で違う形として生まれ変わっていくっていう、こう生み出してなくなって、また次につながって、また生み出して、こういう繰り返しをすることが、何かこう自分がしたいアートの活動じゃないかなという思いで、全てを含めてこう今作品として作っています。サンフランシスコアジア美術館っていうのは、まあ、竹、僕の年代より上の方においてなんか特別な場所でして、これは聖地のような場所なんですね。でそれはこうずっと停滞してた日本の竹工芸というものが、一人の外国のコレクターによってすごく大きく前進した。それがロイド・コッテンさんだったんですけども、私がちょうど竹を、まあ、大学を卒業してですね、竹を始めた頃にちょうどロイド・コッツェンコレクション展という、まあ、こうコンペティションみたいなものをロイド・コッツェンさんが開いてくださったんですけども、夢描いたですね。それがちょうど自分がこう竹を志す頃だったので、なんかやっぱ特別な思い出がありまして、その場サンフランシスコのある一定の期間しか見れないものとか、それを作ることによってまたアートの違う意味が、伝統工芸の違う意味が見えるんじゃないかなという思いで、記憶に残す作品というものを作っています。